そうですね。うんやっぱりこの中にいるんじゃないですか、もしかしたら。マジですか？じゃあ帰ってきます、俺のとこにまた。いや、年が行く。始まりました。年が行く。今日はですね、山本さん。どうも、山本です。山本さんが来てくれて、曰くのものをぜひ年に預かってほしいということで、はい、持ってきてくれたんですよね。山本さんどこから？岐阜県の飛騨高山です。あ、両面宿儺のそうですね。お膝元ですね。そうですね。板金屋さんなんで。はい。普段は屋根で年が行く聞いてます。ありがとうございます。ちょっと早速ですけど、曰くの品を。はい。こちらになります。開けていいんですか、これ。あ、これ開けましょう。開けますか。曰く好きな割にポップな、あ、はい、マッキントッシュですね。マッキントッシュ iMac のノート版結構古いっすよね。これね、25年前くらいのやつですかね。さすが。こちら。あ、これですね。わ、すげえ。ノートでめちゃくちゃ分厚い。歴史を感じる。感じますね、歴史を。ちょっと開けますね。あ、でも綺麗に使ってますね。大丈夫かな、なんか基盤なんて嘘。いや、めちゃくちゃ綺麗ですよ。iBook っすよね、これ。ライブですね。これ昔の。これが曰く付きこれなんですね。が曰く付きです。じゃあちょっと早速山本さんのその曰く付きの話をですね。聞かせてもらえますか。これですね。まあこれは僕が大人になって初めて買ったパソコンで、20歳の時にはもう25年前ですね。25年前。でまあ何年か使ってて、うん。子供の頃から結構いろんな体験をしてて、はあはそれこそ下駄さんと一緒でもう子供の頃って3日に1遍くらいは金縛りに会うみたいな、あ。ああ、そうなんですね。ずっとそんな生活をしてて、まあその中で、まあ中学1年の時に、うん。まあ初めてそのお化けを見た。見た。じゃあ、その話さっきしてもらいます。それは中1の時に、初めて見たお化け。お化け完璧に。バッチええ中1の時にうん同じクラスの、うん。友達が、お化けの出るおまじないがあるってうん。言って、やり方を教えてくれる。すごい簡単なうん。方法で、寝そべるじゃないですか、うん寝る時に。うん。で、心臓の、寝そべって心臓側の、うん。こっちね部屋の角から順に、反時計回りで、ほう。部屋の四隅を数えてから、腕をこう組んでうん。寝ると、お化けが出るって言われてる。ほうん。う。だから、こう、こう寝た場合だから左のこっちの角から1、2、3、4って数えるわけ。あ、四隅を数える。四隅数える。反時計回り。反時計回で、寝る。り。寝る。うん。ただ、これ、うん。田中さん、四隅ってどこだと思います？部屋の。四隅って、四角形なんで、うん。その角じゃないですか。そう、どの角かなっていうのが、うん僕わかんなくて、壁の角かもしれないけど、天井の角かもしれないし、床の角かもしれないじゃないですか。ああ、分けたらそうですね。なんで、わかんないから全部数えたんですよ、とりあえず。ああ、も計12個。う角を全部。全部数えて、寝てってか、でやるじゃないですか。目閉じた時に、うん。でも待って、これ朝までもう爆睡したら、幽霊出てもわかんないよねっていううんうん。し、結構虚言癖のある友達だったから、うんあ、これ嘘だわと思って、ほう。騙されたなと思って、目を開けた時に、うん。ここに女の人の顔があって、バッチリ。バッチリ。で、もう第一声が、誰って言って。で、もうビビって、目がパチパチしてたのか、波長が合ってるのか、こう波があるのか、青と白の点滅したような感じで見えて、それが。ほうほうほスイッチカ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 チって、電気のスイッチをカチカチ、入り切り入り切りみたいな、すごくやったような感じで、パチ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 って見れて、やばっと思ったら、そのまま金縛りになって。う。うん。普段金縛りにあった時は、うちのおじいちゃんがよう言ってたのが、頼ってきてるから、俺は何も助けてあげれないからごめんねってとにかく
うん。伝えてあげれば、まあ帰ってくれるよみたいなこと言われてたから、まあ大体それで解けてたんですよ、金縛りって昔は。それが全然その時の金縛りって解けなくて帰んなくて、その人もうん。やばいなと思って、帰らないんですか？ずっといるってずっこといる。で、体動かない。電気は真っ暗。真っ暗。で、もうちょっともうお願いなんで帰ってください。なるじゃないですか。全然帰る。もう、呼んだの俺だけど、帰ってよと。どんな女の人なんですか？髪の長い女性で、まあ、ベタですよね、本当に。で、この辺なんかでもギューって押さえられてる感じがあるんですね。手が終わる、この辺ギューって押さえられてる感じがあって、いい加減に帰ってくれと思って、グッてやったら、もうそのままバーンと起きれたんだけど、多分それで帰ってなかったのかな、結局。それからずっと、何年かおきには女性絡みの夜寝ていると女の人に足叩かれて起こされるとか、部屋の中うろうろされるっていうのがあったり、大人になってから車を運転してると、高速道路のトンネルなのに、突然なんか横切ってくるとこがあって、まあそういうのをブログで書こうと思ったんですよ、このパソコンで。あ、これでついに出ました。昔の体験談。そう書いてて、バーって長い文章を入力して、よし、アップロードと思って、クリックしようと思ったら、インターネットブラウザがパツって強制終了されて、ホーム画面に戻る。戻ると、アプリのアイコンとか、まあ、書類とかのフォルダとかがいっぱいあるんですけど、それが端から順に消えてください。一個ずつ一個ずつ。プチュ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 って順番に消えていって、なんか糸感じますよね、その消え方。同じ部屋に嫁もいて、何これってずっと奥さんもいたんですか？僕が見ながら、変なことになってる、何これとかって言ってんだけど、知らんし、みたいな感じで、うるさいみたいな感じに言われて。で、最後、全部アイコン、アプリとかないのが全部消えたら、電源がバツッ落ちて、あってなって、電源入れるんだけど、もう立ち上がんなくなっちゃって、それっきりで。で、だからこんな綺麗。どれぐらい使ったんですか、これ。いやー、6年くらいでもまあ結構使ってるんですね。で、去年まで正直捨て方が分かんなかったっていうのがあって。パソコンね。ずっと持ってたんですよね。その間に一回引っ越ししてんだけど捨てずに持ってて。でもまあ、去年の年末の大掃除の時にそろそろ捨てたらって言われて、捨てたんですよ。捨てたんですよ。はい。ゴミ袋に、いらなくなったプリンターとかと一緒に入れて、捨てたんですよ。やっと先日、ふと、このパソコン呪物だったよねって思って、嫁さんと子供とご飯食べる時に、去年の年末捨てたパソコンあれ呪物だったよねって、田中さんにあげれたねって話を、惜しかったって言ってたら、子供が、そんなパソコンあったのって言われて、お前の勉強机の上のここにね、なんて言って、まあ勉強机があって、カーテンでこう、棚があるんだけど、カーテンで蓋してあるんですよ。ここに俺のパソコン、仕事用のA4 用紙とかなる下にね、ずっとあったんだよって、ここカーテンバッと開けたら、A4 用紙のその束の下に隙間があるんですよ。変な。あれA4 用紙をパソコンある帰ってきてるみたいな。捨てたはずの。捨てたやつが。帰ってくるパソコン。キモ家族みんなで。何それキモみたいな。帰ってくるパソコンって聞いたことないですね。帰ってくる人形とかはあるんですけど。ですね。オーメンのチラシとか。オーメンのチラシとか。帰ってきてて。帰ってくる系なんや。映像でちゃんと俺ゴミ袋入れたのも覚えてるし、ゴミ処理場に行って、場所に回って捨ててきたのも覚えてるのに、なぜか。原因は結局ずっと付きまとってる女の人なのかなっていうのもちょいちょい変な地味な嫌がらせばっかりしてくるんで。なんかブログに書かれたくなかったんでしたっけ？じゃないんですかね。そうなの。でも最近は全然出ることもなかったんで、もういないんだろうなと思ってた矢先これだったんで。でもナイスアシストっすよね。
田中さんにあげれたから。だからそうですね。うんやっぱり、この中にいるんじゃないですか、もしかしたら。マジっすか？じゃあ帰ってきます、俺のとこにまた。いや、だか大ら、学族の、刀は帰ってきてないです。シュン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 で、書斎にいたら、後ろから、バーンみたいな。いやいやいや。捨てられたくなかったんかな。いやいや、ですかね。いやいやいや、なかったんかな。とはいえ、不思議な。不思議なパソコンです。動くんすか？動かないです。あ、もうそっから動かないですか？全然動かないです。なるほど。そうなんですよね。あ、でも、これなんですかこれ。これ、いや、見たことあるけど、今見ないですよね、それ。これね、歴史を感じる。これ何やったっけ、これ。USB ちゃいますよね、それ。うん、なんか企画であったんすかね。ねこれとかも。これ多分、画面、ミラーにするやつちゃいます？そんなんあるんですか？ありますあります。へえ。これ分厚、重いもん。重い。なんか、進みましたね、時代って。ね。今もうペラッペラっすもんね。ペラスから。持ってくるのに、まあ重い。持ち歩き重すぎるぞ、これ。いや、これそれじゃあ、まあ、はい。なんか、横に置きながら、それ試してみますわ、僕も。やってみてください。いよ。うん。ただね、クラスで僕だけなんですよ。幽霊見たって、そのおまじないやって。みんな、みんな、そんなんなんもなかったわ、って言って。俺だけやっぱ山本さんがなんかそういう、なんすかね。もともと、うん家にあれ伝わるやつとかって、あれ写真出したらまずいですか？全然いいと思いますよ。うん。いや、多分ね、あれね、なんか昔本にも出てたと思いますね。うちの親戚のおじいちゃんが、やたら本出してる人だったんで。まあ、山本さん家に伝わる、まあ、あれはほんまに呪物ですよね。そうですね、うちの、ひいおじいちゃんの。山本さんの、その板金屋さんの、はい。こう、立ち上げた人がひいおじいちゃん。ひいおじいちゃん、はい。じゃあ、なんかさっき出てきたんっておじいちゃんです。おじいちゃん。ですね。でひいおじいちゃんって会ったことあるんですか？ナイス。僕生まれるよりも前に、もう、他界してるんで。はじゃあ、ひいおじいちゃん1代、2代、3代、4代目。い。4代目っすね。板金屋さん4代目。はい。で、その家にひいおじいちゃんから伝わるろうそくですか？そうですね、あれ、はい。ろうそくが、まあ、写真出してもいい？全然いいっす。写真はこちらです。これね。これね、あの編集するのね。観音様みたいになってますね。そうですね、はい。じゃあ、観音様みたいな、あれはなんで、はい、あれは、言われは何なんですか？あれはうちのひいおじいちゃんが結構その信心深い人で、まあ近所のおじいちゃんおばちゃんとか集めて、その神棚でそのお題目みたいなの、なんつそういうのをまあ、日課っていうか、まあたまにやってたみたい、そういう集会をずっと。でその中で、ある時、そうやって、まあ、拝んでた時に、目を閉じて拝んでた時に、年寄りしかいないはずなんですけど、途中から若い女性が、の声が混じってきたらしくて。そうですね。ノリとみたいな。ノリとみでなんかやってる時に、若い女性が入ってきたなって思って、でもずーっとやってたら、まあ目を閉じてる眼前に観音様の姿が見えて、で、まあその唱え終わって目を開けたら、その目の前にあったろうそくが観音様のような形になってたっていう。それでこれは、もう、仏じゃないの？神様ですかね。まあ、神か仏か。どっちですかね？どっちなの？観音様？菩薩。まあ、どっちにしても、その、神か仏かが姿を現してくれたってなって、じゃあこれは、守ってくれるもんだということで、家に。それでうちの家宝として、そうですね、常に神棚に鎮座してて。はい。そういう言われがあるんだ。はい。いくらですか？それは売れません。
僕が死んだら、娘に言っときますわ。娘さんお願いします。俺が死んだら、田中俊之って人がいるからって。いや、さすがにやっぱ、それは、もらえないですね。年金で。それは娘さんというか、やっぱ山本家が大切にするもんですね。そうですね。うん。で、そっから板金屋さんがこう、始まってるわけですもんね。そうですね。まあ、うちのひいおじいちゃんからいつ、もう100年ちょっと前なんで、それがいつできたかはわかんないです、その観音さんも。まあでも。ろうそくですから、バーッと燃えて、こう垂れていって、そういう、まあ、形に偶然なるっていうのは、あるかもしれないじゃないですか。そうですね。うん、確かに。でもその、女の人の声って何なんですかね。何なんですかね、結局。その男しかいなかったのに。まあ、そうですね。んで、あれでしょ、山本さんも女の人に取り憑かれてるじゃないですか。そうですね。取り憑かれてたっていう話につながるんで、もう、呪われた一族ですか。強引に、その女の人が見えたっていう。マジ代々引き継いできてんのそれ。だから、山本さんがお化けを見たときに、その、怖いもんじゃなくて守ってる可能性あるんじゃないですか。確かにそうなんですよね。高速道路で、もう朝明け方だったし、スピード出したろかって思った時に横切るとかだったんで、ちょっと危ないぞみたいな。やめときやっていう。ただでも高速道路で急ブレーキ踏みましたからね、僕。そっちはそっちで危ないもしかしたらこう山本家に関わりのあるご先祖様かもしれないですよ。そうなんですかね。でも女性が関係してますよね。そうっすね。確かに女性なんですよね。悪いものではないんかもしれないですよ。マジっすか。パソコンを送り返してきたのに。呪われたマック。じゃあこれは僕は大切にお願いします。帰ってこないように。一回実験で捨ててもいいですけどね。オーメンのチラシ捨てれないって言ってたじゃない。いや、オーメンのチラシも含めて。一回捨てます。でも捨てて帰ってこなかったらもう帰ってこうへんからな。ですよ。でも俺んとこに帰ってくるかもしれないですよね、こいつがまた。捨てたら。そうなったらまた次取りに行きますわ、僕が。高いまで来てくださいよ。呪物部屋にも IT 革命が起きるということで、これで。なるほど。みんなパソコン使いたいと思って。マジですか。チャーミーとか。チャーミーにこれ渡します。ネットサーフィンすごいしてるかもしれない。ありがとうございます。すいません。で、お土産持ってきてくれたんですよね。そうっすね。うちのこれ嫁さんと一緒にやってる。これ山本さんが奥さんと一緒にやってるマッチワークスのキーリングです。これめっちゃいいですよね。そうっすね。結構人気で。ここ来るからと思って作ったんですよね、この間。お土産で、別に宣伝せんでいいって言ってたんですけど、めっちゃいいんですよ、これ。ぜひぜひ使ってください。これをこう、ポケットになってるんです。じゃないと、反対だと引っかかるんですよね。ギュッて刺すんですよ。で、鍵をぶら下げる。なるほど。ウェブサイトとかあるんですか？今のところないです。じゃあもう、山本さん、岐阜なんで。インスタでマッチワークスって調べてもらえれば出てはきます。欲しい人は概要欄貼っときますから、これ。お願いします。インスタ貼っときますんで。ありがとうございました。今日はあれで板金のなんか会議で、東京に2日間ずーっとこの呪物を引きずりながら高速バス乗ってる時もみんな足元に呪物があるのになーって思いながら。ありがとうございました。皆さんも呪物があったら、田中に連絡ください。それでは、また呪物がありましたらトシに連絡ください。それではまたトシが行くでお会いしましょう。ありがとうございました。ありがとうございました。さよなら。皆さん、トシが行くチャンネル登録お願いします。お願いします。